皆さん、こんにちは。ワナグルビジです。では、今回は、ギレンの野望、アークシーズの脅威 V。こちらを新しくプレイしていきたいと思います。アークシーズの脅威 V はですね、もう10年以上前ぐらいに一度プレイしているんですけども、久しぶりに復帰してまして、前回はレーベル将軍編クリアしています。まあ、ちょっとクリアマークとか特についてないですが、1セールクリアしたことによってですね、デラーズフリート編と、ネオジオンキャスバル編が解放されています。まあ、早速これらをやりたいなという思いもあるんですが、今回はですね、ジャミトフを使ったティターンズ編、こちらをプレイしていきたいと思います。では早速始めていきましょう。宇宙世紀0079。人類が初めて経験する地球と宇宙の戦い。一年戦争が行われる。地球連邦に対する独立戦争を仕掛けたジオン公国は、初戦を制したものの、自力に勝る連邦軍の前に敗北した。総人口の半数を失った戦乱が終わり、人類は平和を取り戻したかに見えた。宇宙世紀0083。復興への道を歩み始めた地球圏に再び戦乱の危機が訪れる。地球連邦軍ジャミトフ・ハイマン准将によるティターンズの結成である。戦後も各地に潜伏し、破壊活動を繰り返すジオン軍残党。その討伐を目的とするティターンズは、正規軍から独立した行動を取ることで治安回復に成果を上げる。これにより連邦内部におけるティターンズの地位とジャミトフの権力は強固なものとなっていった。その一方、地球至上主義を掲げるティターンズは、次第にその矛先をスペースコロニーへと向け始める。それは地球連邦政府に対して反発を強めるコロニー居住者への不信感に根ざすものであった。宇宙世紀0085。連邦内部に強力な基盤を作り上げたティターンズは、コロニー住民に対し前代未聞の強行に打って出る。サイド1、30番地コロニーで起きた反政府デモを鎮圧するため、全住民の致死量を超える G3 ガスをコロニーに注入したのである。この無差別大量虐殺により1500万人の生命が失われた。この事件はティターンズの戦闘指揮官バスコムの独断によるものである。事件の報告を受けたジャミトフは、込み上げる不快感をあらわにしたという。だがジャミトフの思惑とは裏腹に、事件の後ティターンズに対する反感は日増しに高まっていき、反ティターンズを掲げる軍事組織エウーゴの結成を促すことになった。宇宙世紀0087。ティターンズとエウーゴの対立は激化し、再び人類に戦乱の時代が訪れる。グリプス戦役と呼ばれる戦乱の幕開けが目前に迫っていた。闇と深く、いよいよエウーゴが動き始めましたな。予定通りの行動だな。エウーゴの動きを活発化させ、我々が一気に連邦の主導権を握る。連邦にエウーゴと対抗できる者などいない。いずれ体制は我々に傾く。その日を楽しみにしております。利用されているとも知らず、単純な男だ。報告します。エウーゴの蜂起に合わせて反連邦軍士の活動が活発化し、現在各コロニーはエウーゴの勢力下に置かれています。また北米およびアジア方面においてもエウーゴの勢力が活発化していますが、
各地の連邦軍はエウーゴの動きに対して何ら行動を起こしていないようです。地球連邦政府より通信が入っています。キターンズは何をしているのだね。早く部隊を派遣して奴らを鎮圧したまえ。我々はジオンの残党狩りを目的に結成された部隊です。反連邦活動の取り締まりは連邦軍の任務ではないですかな。我々が君たちの予算要求に応えているのはああいう連中を黙らせるためなのだよ。我々は与えられた権限に応じた成果は上げています。それ以上をお求めでしたらそれなりの権限は与えていただきたい。キターンズの権限を引き上げる法案は検討しておこう。その代わり反連邦分子への治安出動は行ってもらうからな。コロニーで放棄した反連邦分子を鎮圧しエウーゴの勢力をコロニーから駆逐します。サイド4鎮圧作戦、サイド1鎮圧作戦を提案します。はい、ここまで導入部分ご覧いただきました。まあ、早速キターンズ編ジャミトフを使ってプレイの方をしていきたいと思います。でまずはですね、宇宙と地球それぞれで、まあ、勢力がどうなっているかっていうのを、ね、確認しておきたいと思います。まず地球からですね、これを見るとどうでしょうね。北米、それに北京なんかはエウーゴが持ってますね。でグレーになっているところはティターンズでもエウーゴでもないところだと思うんで、まずはこういうところをしっかり制圧していくっていうのが大事になるのかなと思います。一方宇宙の方ですけども、早速、サイド1そしてサイド4、この2つの拠点の攻略作戦が提案されてますので、部隊を派遣して早速攻略作戦を行っていきたいと思います。では先に開発系を行っておきます。あ、最初なんでね、フルフルで投入していきましょう。あとはガルバルディ開発します。高機動型ジム回、これも開発します。まあ最初はね、全部開発していっていいかなと思います。これは新型ザクハイザックですかね。あとはザクマリンタイプ高性能化、あとはガンダム実験機の開発ですね。まあ、だいぶお金使ってしまいましたけども、まあ、序盤の序盤ということもあって、お金も資源も余裕があるので、しっかり使っていきましょう。ハイザックに関しては追加予算投入して半分にしましょう。こんなところですかね。開発です。あとは早速ですけども、特別作戦で、サイド1とサイド4の鎮圧作戦、これ両方とも提案しちゃいます。反連邦分子に対する鎮圧作戦を発動する。地球圏の治安を乱す愚か者に鉄槌を下し我らの力を見せつけるのだ。諸君らの健闘に期待する。同じくサイド1も発動します。サイド1鎮圧作戦を発動する。コロニーに救う反連邦分子を殲滅し地球圏に秩序を取り戻すのだ。諸君らの健闘に期待する。では部隊の再編を行っていきます。はい、では部隊再編したりしました。まずアーバーワークですね。ここにはヤザン、ダンケル、ラムサスなんかがいますね。まあ心強い部隊がいるかなと思います。ジムカスタム、ジムスナイパー2。まあ、このあたりは高性能化しちゃいましょう。これで、まあ、ヤザンにはジムクエルを渡して、いきなり、このサイド1、そしてサイド4の突入戦ができますよね。部隊数も多くはないので、送り込めそうな感じがしますね。初手で送り込んじゃいましょうか。で、ちょっと苦戦するようだったら、また、部隊をね、増援と。まあ、そういう形で送り込んでいきたいかなと思います。では、サイド1とサイド4の攻略作戦発動して、いますので、早速、侵入していきます。で、まあ、ジム階なんかに関しては全部パワードジムに作り替えています。まあ、改造という形ですね。
ではサイド1からです。まあ、ここはヤザンも投入してますのでね、まあ、ヤザンなんかをしっかり使って、制圧戦を行っていきたいかなと思います。では特に、作戦らしい作戦も必要ないかなと思いますので、中央部へと、進行していきましょう。ネズミがちょろちょろとヤザンですね。仕留めてやる。ジムクウェルに登場してます。この後ヤザンの初期配置スペック、まあ、パラメーターですね、見ておきたいかなと思います。まずはエウゴのサラニスを撃沈してます。生きていたらまた会おうぜ。まあ、パッと見敵へ見る限りキャノン系がいるようなんで、格闘戦なんかに持ち込んでしっかりダメージ取っていきましょう。まあ、早速生産と開発を行ったことによってお金が目減りをしてしまっているので、まあ、大事に使っていきたいので、まあ撃墜されないようにね、気をつけていきたいかなとは思います。フランクリン・ビダン対、まあ、カミューの父親ですね、これが来ているということまで会いましょう。閣下、我々開発部では新型ガンダム開発計画を立案しました。マーク2ですね。この計画はエウーゴとつながりのある旧ジオン系技術士官を排除して作成しており、ティターンズの象徴にふさわしい機体が完成するものと確信しております。予算投入をご検討ください。新型ガンダム開発計画。エウーゴに対抗するには強力な新兵器の開発が必要。まあ、そのための新しいガンダムですね。まあ、これは早速お金投入しましょうか。特別プラン新型ガンダム開発計画です。ありがとうございます。早速新型ガンダムの開発に着手します。報告をお待ちください。楽しみですね。マーク2が、手に入るのが。でここにはハヤト、そしてレコアがいますね。まあ、不覚にもですね、このサイド1の攻略作戦、序盤も序盤、最初にヤザンが集中攻撃を受けて、撃破されてしまうというのはあったんですけども、まあ、その分、ラムサスたちに頑張ってもらいましょう。まずは、レコアさんとハヤトですね。これらを潰していきましょう。まあ、できれば今2ターン目に入っているので、この2ターン目で確実にサイド1とサイド4取ってしまいたいですよね。腕が鈍ったらしい。脱出する。そっちの狙いは。ではここはダンケルですね。まあ隊長ヤザンがいないですが、最後ここをしっかり倒して、まずはサイド4で、ね、鎮圧制圧、これを完了という形にしたいと思います。まあ、ヤザンは早々に復帰してもらってね、この出遅れた能力上げに巻き返しを図ってもらいたいと思います。報告します。我が軍は敵特別エリアの制圧に成功しました。では同じ要領で、サイド4も鎮圧戦を行います。ちょっとサイド4の方は部隊数が少ないので、手こずりそうですね。報告します。ジオン軍残党の最大拠点宇宙要塞アクシズが地球圏への移動を行っているとの情報を入手しました。早いですね。アクシスも動き始めてますね。今後も厳重に警戒するよう。まあ、例によって多分アクシスのモビル数強いと思うので、開発部より、まあ、開発はねしっかり行っていきましょう。サイザックが完成したんだと思います。確認します。はい、ハイザックですね。早速生産はハイザックに切り替えていきたいと思います。今までね、パワードジム系を作ってたんですけど、ハイザックに変えましょう。では、サイド4に部隊増援出しました。敵も退却してきたものも含めて、少し増強されてますけども、ここには、ベイトやモンシアいますので、これらも使ってね、サイド4、確実にこのターンで、制圧、鎮圧という形に持っていきたいと思います。
パッと見リックディアスらしき機影がちょっと見えたのが気になりましたね。もうリックディアスいるのかっていうね、そういう感じもちょっとしますよね。この段階でリックディアスが見えると、ちょっとこちらも急いで、そのリックディアスがいる方面に主力部隊を送っていきましょう。バスクやジャマイカンがここの戦闘指揮官になっています。サイド1、サイド4の制圧によって反連邦分子が浮き足立っているようです。今ならばサイド5の攻略が可能です。サイド5鎮圧作戦を提案します。はい、サイド1とサイド4の新型ガンダム開発計画の制圧完了したので、続いてサイド5の制圧作戦提案されてますね。我々の新型ガンダムガンダムマーク2は順調に開発を進めています。今後運用テストに入る予定ですが、フランクリンからもマーク2の開発が進んでいるっていう報告が入ってますね。優秀なパイロットを数名派遣していただくことはできないですか。パイロットの派遣要請来てますけど、まあ、これはね、要請して、来ているので答えていきましょう。ヘマシーン、ゲリドメさん、カプリコン、カクーラーの3名が適任かと思われます。よろしいですか。エマ、ジェリド、カクリコン派遣します。了解しました。3名のパイロットを派遣します。開発部より新兵器の開発。バルバルディベータですね、こちらはね、それらの開発完了したという内容です。開発部より続いて新兵器の開発プラン、せっかくなので確認しましょう。これはジムスナイパー3かな。諜報部よりで、さらにダッシュしたのが新型ジム、これジム2かな。諜報部より、はい、というわけでサイド1サイド4の制圧完了しました。今度はね、サイド5の鎮圧作戦に移っていきたいと思いますが、まあ、その様子はね、次回プレイをしていきたいと思います。